こんにちは、Bレジェンドの辻本です。今日は筋トレ愛好者必見、大会出場で超える自分という内容についてお話しさせていただきます。Bレジェンドの公式 LINE ではお得な情報を配信しておりますので、概要欄からチェックお願いします。今日は、大会に出場することについての、お話になるんですけれども、私自身が、ボディコンテストを中心にですね、これまで20大会ぐらい、大会に出場してきました。結論からすると、大会に出るからいいか、大会に出ないか悪いかということはもう全くなくてですね、興味があって出たいという方は出ていただければいいですし、あまりね、興味がないのに無理に出るっていう必要はないと思うんですけれども、私自身がですね、大会にこれからも出ていこうと思っていますので、その大会に出ることによって、得られる、メリット、逆に、デメリットっていうかですね、こういうとこ注意した方がいいですよっていうところも、踏まえて、ぜひですね、大会ちょっと出場を悩んでいる方などは参考にしていただければなと思います。まず私のお話になるんですけれども、私が大会に初めて出場したのが結構前で、2015年になるんですよ。その当時ですね、勤めていたスポーツクラブの会員さんが大会に出るっていうことで、応援しに行ったのがきっかけなんですけれども、その時、単純にですね、こうステージを見て、かっこいいなっていうふうに思って、次は出てみたいというふうに思ったのがきっかけです。その当時はですね、こうボディコンテストって言ったら、ボディビルの大会でしかあんまり知らなくてですね、かっこいいももちろんなんですけど、すごいっていう感覚しかなかったので、そこに自分が出場するっていうイメージはちょっとわからなかったんですけれども、その見に行った大会っていうのはベストボディジャパンっていう団体の大会だったんですけれども、そこで見た選手の方々が、まさに自分がこう理想とする、体に近い方々が、集まっている大会だったので、こんな大会があるのかということで、いろいろ調べ始めて、フィジークっていう競技も始め、ベストボディっていう競技を知っていくわけなんですけれども、今回この動画を、お話しさせていただくにあたって、大会に出る目的って何なんだろうっていうところも考えてみたんですけれども、一言で言うと、自分が理想の体に、なるための手段として大会に出場しているというふうに思いました。というのはですね、大会に出場するために筋トレをしていたわけでもないですし、今もそういうわけではなくてですね、自分が、あくまでも理想の体になりたくてトレーニングをしていて、大会に出場することでその過程の中でプラスになると考えることがあったので、そういったお話をできればなというところで、今回は5つですね、大会を出るメリットについてお話しさせていただきたいと思います。まずね、1つ目がやる気とモチベーションを維持するというところなんですけれども、筋トレって案外地味ってよくね、お客様からも言われるんですけれども、同じことの繰り返しで、他のね、スポーツの競技とかにと比べたら体がね、すぐに、変わっていってっていうこともなくですね、淡々とこう積み重ねていくことなので、結構地味なんですけれども、これを長く続けていくために、1年に1回でも大会に出場するっていう、そういうトピックがあることによって、その一つ大会に出場する目標に向かって取り組んでいけるというふうな要素っていうのは非常に大きいのかなと思います。私自身もね、1年というスパンで筋トレしていく中で、大会が近づいてくると、やっぱりね、筋トレのね、モチベーションっていうのも上がっていく、またそのステージに立つっていう、楽しさをイメージしながら、トレーニングに励むことができますので、そういうモチベーションっていうのは大会に出ることによって、保たれるっていうこともあると思います。ただ大会だけを筋トレのモチベーションにしてしまうということは、危険かなと思いますので、これは、仮にですね、大会がない時期とか大会
に出場できなかったりとか、そういう時に筋トレのモチベーションがこう下がってしまって、体作りに影響するっていうことは危険ですので、あんまりですね、こう大会にモチベーションを注ぎすぎないようにしていただくことは注意点かなと思います。で、2つ目、限界を超えれるっていうところなんですけれども、これは限界を超えれる気がするっていうところで、ボディコンテストの場合ですね、この限界っていう定義は非常に難しくて、パワーリフティングなどの競技は重さっていうね、一つの指標なんで、何キロ上がったっていう数値的に分かりやすい部分はあるんですけれども、ボディコンテストの場合数値的に測るってことはできないんですけれども、一つ言えるとすれば、仮に1年に1回大会に出場するとなった場合ですね、そのステージに立っている自分っていうのが最高の体であるというふうなつもりで、体を仕上げていくわけなんですけれども、筋肉をつけて筋肉を落とさないように、無駄な脂肪を落として減量していくと、そこのステージに立つっていうのが、一番こう最高の状態で立つという気持ちで望んでいるので、それが一応限界っていうところで、これを毎年ですね、積み重ねていくことで、去年よりも今年はいい体で臨みたいと、さらに来年はもっとこういうふうな形で臨みたいっていうふうな形で、毎年毎年ですね、こう自分の限界っていうのを超えれる気がするというところが、一つメリットかなと思います。やはりこの大会っていうのがないと、体脂肪一桁までですね、減量して、仕上げるっていうのはなかなか、精神力と、高いモチベーションがいると思うので、大会出場をきっかけに体を仕上げるっていうのは、一ついいことなのかなと思います。逆にですね、追い込みすぎるとかえって体調を崩したりとか、健康面で良くないケースもあるので、あまりですね、過度に減量しすぎて追い込みすぎるっていうことは、注意した方がいいと思います。で、3つ目、客観的に自分を見れるということです。これもですね、普段トレーニングしていると、自分の体って一体どんな風に見えてるんだろうっていうことが分からなくなってくるんですけれども、この大会に出場することによって、いろんな選手と並んで自分を客観的に見ることができます。写真を撮ってもらったりとかですね、あと結構動画配信とかをされてる団体とかもあるので、そういうので見返してみると、いろんな選手っていうのは同じ団体の大会に出場しているってことは、少なからずね、そういう体を目指されている方々が一緒に並ぶわけなので、そこに立った時にですね、自分が少し肩が小さいなとかですね、案外細いと思っていたけど、案外こうラインは綺麗に見えるんだなとか、いいところとか悪いところとかっていうのを客観的に見れるっていうのは非常にいいところかなと思います。他の選手も非常にいい体の方ばかりなので、皆さん、それぞれですね、特徴があって、同じ人と並ぶってこともあんまりないんですよね。各大会に行って本当に違う方々と横に並ぶっていうことがほとんどなので、そういった意味では、自分の体を客観的に見て今後の筋トレに活かせるというところが、メリットかなと思います。ただこれはですね、人と比べすぎて、落ち込んでしまったりしてしまいやすい方は、注意が必要かなというふうに思います。4つ目、経験を積むっていうことなんですけれども、これはですね、普段パーソナルトレーニング指導を中心に、お客様にですね、ボディメイク、減量ダイエットの、アドバイスをさせていただいてるんですけれども、自分自身が大会に出場することによって経験した減量の方法であったり、またそのボディメイクの考え方であったり、そういったところを実際にお客様に伝えることができるというところは、一つ大きなメリットかなと考えます。これはですね、やっぱりトレーナーとしてお客様が目指されている目標を共有するという意味でも非常に重要かなと思います。ただ自分の経験を押し付けたりっていうことはないようには気をつけてるんですけれども、これって人それぞれ違いがあって、私がうまくいったからといって
まあ、そのお客様がうまくいくかもわからないですし、まあ、そういったところはですね、一つお客様の今後の目標に向かっての何か参考になればっていう形でアドバイスさせていただくことは多いんですけれども、まあ一つですね、自分の経験値として積んでいく意味合いで大会に出場するっていうことは意識して取り組んでいるということです。最後5つ目、人とつながれるっていうことです。でこれに関してはですね、皆さん同じ目標に向かって参加されていますので、会場でですね、よくまあお話しすることもあります。まあ、私自身はそんなにこう、まあ、自分からですね、話しかけれるタイプじゃないので、まあ、ちょっと緊張したりするタイプですので、まあ、その中でもお話をする中で、例えばですけど、まあ、すごいこう理想の型をされてるとか、あまあその方どういうトレーニングされてるんですかとかね、なんかそういう話のきっかけになったり、まあ、すごくこう絞れてる体脂肪の少ない体の方とかでも、まあ、どういう食事をされてるんですかとか、そういうふうな、まあ、話がきっかけになったりして、まあ、つながり始めるっていうことはありますし、まあ、1年経ってまた別のところでお会いしたりとかですね、まあ、同じ目標に向かって、トレーニングをしているっていうところが、まあ、結果的にこう一番最初にも言った筋トレのモチベーションを保つという上でも、まあ、非常にこう人とつながるっていう感覚が、まあ、大会に出ることで、まあ、感じれますので、また、まあ、筋トレ頑張ろうというふうな気持ちで筋トレに、まあ、励むことができるというところが、まあ、メリットかなと思います。まあ、時に、まあ、普段ですね、筋トレをする中でやっぱりこうやる気が出ない時とかどうしてもありますし、まあ、今日はもうちょっと休もうかなとかっていうこともあるんですけど、まあ、その大会で出会った人を想像すると、まあ、今頃なんか頑張ってんのかなみたいな形で、まあ、想像したりとか、まあ、SNS でつながったりもするので、まあ、そういうのを見ながら体とかを見て、あ、負けてられへんなみたいな、そういった気持ちになって、まあ、自分をね鼓舞できるっていうところは大会に出場するメリットでもあると感じます。という形で、今日はですね、大会についてのお話をさせていただいたわけなんですけれども、まあ、最初にも言いました通り、大会に出場するからいいか悪いかっていう話ではなくて、まあ、今ですね、筋トレをしていてなかなかモチベーションも上がらないなとか、まあ、ちょっとこう大会に興味があるけど、出た方がいいのかなと悩んでいる方は、今回の話で背中を押せたらなと思っております。またですね、わからないこととかあればぜひコメント欄等にコメントいただければ答えさせていただきますので、よろしくお願いします。今日の動画が参考になったという方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。 B レジェンドの公式 LINE ではお得な情報を配信しております。また B レジェンドの公式サイトでも新商品やセール情報などを配信しておりますので、概要欄からチェックお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。